黄色や白や青や紫の大輪の花が真っ赤なポピーの大群の傍らに咲いています。そのポピーの色といったらまばゆいばかりなので、ドロシーは目がくらみそうでした。まあなんて綺麗なんでしょう。少女は花々のツンと鼻をつく香りを吸い込みながら言いました。そうだね、脳みそをもらったらもっと気に入るだろうよ、とカカシは答えました。心さえあれば大好きになると思う、とブリキの木こりが付け加えます。私は前から花が好きだよ、とライオンは言います。だんだんポピーの束が増えてきて、その他の花はどんどん減っていき、やがて一行は大きなポピーの畑の真ん中におりました。その香りがあまりに強すぎて、吸い込んだらすぐに寝てしまうのです。